こんばんは、ファンクでーす。ちょっとね、あまり社会のことがね、ちょっとわからないということでね、ニュース動画始めたんですけども、わからないなりにね、ちょっと背伸びしてもしょうがないかなってんでね、いろいろね、また始めてみたいと思います。連れはね、ゴーン嫌いなのよ。その理由がね、ちゃんとあんのよ。ゴーンなんか言っとるで。生きてるだけでしょ。気が弱そうなやつが取りそうな行動だけど、この先ゴンがどうなるか知ってるわよ。そんな気が強そうな人間には見えないんだって。だからね、ずっと見てればもうそのね、気が弱いのが手に取るようにね、わかるって言ってた。まあみんなの、まあ、ゴンに対しての記憶とかもそうだと思うんだけど、いろんな面でね、薄れてくるっていうのよ。だからそれを見てね、日本のね、テレビ見て視聴者さんとかも、クスクスクスってなるでしょ。それがまた、SNS とかでさ、情報が入ってくると、キーってなって、いや、そんなことないぞ、つってさ、またちょっと自分でチェックしたりするじゃん。で、あーってなって、またどんどん、薄れていくと思うのよ。まあ、ゴーンに対しての思い出よ。もう思い出とか、まあ、こういう人だったんじゃないのかなって記憶が、それなんでね、まあ、黙って見てれば薄れていくって言ってた。それでね、ゴンがどうして嫌いかっていうとね、いろいろ聞いててねあ、なんかちゃんとニュースとか見てんだなと思ったんだけど、えってね、途中で思うようになったのよ。やったら眉毛にこだわんのね。え、なんかやったこととかで嫌いとかじゃないのって言ったら、いや、あのね、眉毛はブリって言ってた。え、そこあとね、連れがね、ダメなところ、なんか猫みたいなね、口元はなんかね、ちょっと可愛らしく見えるんだって。連れの周りの、まあ、女性陣からも口元がちょっと可愛く見えるんだって。ちょっと猫っぽいから。でもコンクリートみたいに灰色だから、それもブリって言ってた。いや、それおじさんだからしょう。いや、ファンクどうって言ったら、あなたもブリって言ってた。いや、それやないよ。いや、もう、年取ったらみんなってコンクリートになるの。それやないよ。それでね、最大なのが、西川前社長がね、眉毛とか、あと、目の形とかなんかね、常に困った感じするんだって。困った顔って言ってたんだけど、あれが特にブリって言ってた。関係ないじゃん。いや、ファンクもあれはブリだけど、でもゴンがね、つら一番なんていうの、もう嫌いな理由はここにあるらしいよ。まだね、連れの方がしっかりしてるのよ。ファンクもっとダメじゃん。だからニュース動画とかも作ってちょっと勉強しようかなと思ってたのよ。いや、でもね、ファンクよりもね、上手がもう一人いんのよ。ファンクの親友のみっちゃんなんだけど、いや、みっちゃんやばいよ。住友重機械労働組合連合会の、積立年金をさ、使い込んだ6400万円を。それで、業務上横領の容疑でさ、同会元所勤の田村純子容疑者、60歳の方がさ、捕まったじゃん。あの件でさ、みっちゃんがさ、6億4000万の話に、かなりね、そんなになんか、わからないで取れるもんかねって聞いてきたのよ。え、興味あるのって言ったら、いきなりなんかね、やばいこと言い出すのよ。田村純子って人、そんだけ持ってんだったら考えちゃうって言い出すのよ。え、マジで？だってみっちゃんってあまりお金とかそういうの興味ない人だったじゃん。え、なんでいきなりそんな風な、しかも女性好きだけど若い子好きじゃん。え、なんかいきなりどうしたのって言ったら、この容疑者ってポルシャなんか使い込んだ金で買ってたじゃん。だから、え、ポルシャが欲しいのって言ったら、え、だって俺あんまり車にこだわんないじゃん。トヨタのアルファードさえ乗ってればって。ああ、ドイツに。
あのドギツイアワゴンで見ちゃえば大丈夫かな。そうだね。え、お金とか興味あるのって言ったら、いや別にお金っていうか自分で稼ぐからいいよって。え、じゃあ、年配の女性が好きなのって言ったら、いやそんなわけないじゃんって。え、じゃあ何に興味持ってんのって言ったら、最近ね、みっちゃんなんかね、馬刺しに凝ってんだって。馬6頭いれば好きなだけ食べれんじゃねえかなってなんか言い出したの。え、そこそこいくらファンクでもあのそこに食いつくと思わなかった。馬刺しが食いたいから。いや、なんて単純なのかしら。いや、これちょっと、なんて単純なのかしら。で、競技用の馬って、どんなもんなのって。まあ、そもそも馬って、なんか、高いのかなと思ったら、よく、種馬で人気なやつとか、もう何億とかもするけど、なんか品種によって100万で買えるやつもあるんだって。それでこの馬術用の競技のね、まあ種目いろんなのあるんだけど、ドレッサージっていうね、あの馬上馬術競技、これなんか清掃してなんかなんて言ったらいいのかな、フィギュアスケートみたいな感じで舞うみたいな、まあ綺麗になんか馬と一緒に走るとか、そういう競技とかもあるみたいね。で、本当に、お金いっぱいそんな、これにかかるのかなと思って見てみたら、これ思った以上かかるよ。障害物を飛んでったりとかする競技とか、あと、なんか、ショージャンプっていうらしいんだけど、あとね、総合馬術競技っていうのがね、なんか、これも厳しいらしいのよ。軍事訓練から始まったらしいんだけど、最初ね。で、3日間で、馬の技術と、あと、精神力とか、忍耐力とか、乗ってる人との、なんていうのかな、和気あいあいみたいな、ああいう感じで、ね、馬とのコミュニケーションがちゃんと取れてるのかとか、あと、2日目がね、自然に近い野外コースで、30キロぐらいで走り抜けるとかっていうね、なんかこれはかなり忍耐力と、馬の場合忍耐力っていうのでなんて言うんだろう、非品力っていうのかな、それとあと馬の精神力がすごく求められるんだって。あと乗ってる人ので、3日目がなんか2日目以降もその馬と一緒に、その馬自身と乗ってる人もなんかいろいろ3日目のなんていうのかな、必要な柔軟性をね、見るなんか競技があるらしいよ。で、あとエンデュランスっていうね、まあ、40キロか160キロこれずっとね、走るというか歩き続ける競技があるんだけど、これがね、またなんか厳しいらしくて、なんか馬の状態とかも獣医が逐一見て、あ、これはちょっと無理ですって言って、なんか馬の体調によってストップさせられたりするんだって。あとこのね、競技をやるに関して、まあ手伝ってくれるチームとかのチームワークもめちゃくちゃ要求されるんだって。で、これオリンピック競技にもね、なんか種目として採用されてんだって。これ初めて知った、エンデュランス。で、このチームとか、あとまあ、飼育とか調教とか入れると、予想以上お金かかるよね。特にこのエンデュランスっていう種目に出場しちゃったらもう、とんでもなくお金かかるんだけど、金食うね。貴族の遊びという感じですよ。そういえば今ね、ファンクの周りで、2020年、沢尻エリカを超える衝撃、で逮捕第1号グループ、これアイドルの元メンバーか、なんか今タレントやってるらしいのよ、ソロで。この人誰だろうと思って、すごくね、今ねバンクの周りでね、誰なんだろうって話題になってるのよ。で、このシルエットからじゃさ、なんとなくしかわからないんだけど、みんななんかね、AKB とか、あと、
モームスとか、もうその国民的アイドルグループってその2つぐらいしかいないじゃん。それの元メンバーでしょ、誰なんだろうって言ってて、まあみんなこれこれこうだこうだって、まあここじゃ言えないけどでもね、ちょっとなんかいろいろ推理してたのね。したらね、ファンクね、あれじゃないかって言ったらね、みんななんかシカトすんのよ。なんでみんなシカトすんのいや、ファンクね、一番ね、答えに近づいてると思うのよ。それで、見たい、多分みんなね、ファンクの推理が正しかったって認めてくれると思う。ファンクどう見ても、かまいたちの夜じゃないかなと思ってんだよね。みんなもちょっと黙らないで。どう考えても、かまいたちの夜でしょ。え、ファンク黙ってた方がいいですか。いや、だってどう知ってます。まあ、ゲームやったことない人用にちょっと画像上げときますけど。でも色は違うけどさ、ね、同じね、一色同士、あとなんか背景がちょっと透けてる感じとかさ、あと顔がよくわからない感じ、これどう見てもさ、かまいたちの夜だと思うんだけどね、違うかな。いや、もうそろそろ終わりですか。うん、じゃあ今日はここまで。いやー、ワンコ、みんなから叱るぶっちされたけど、合ってると思うんだけどな。それじゃあ今日はここまで、じゃん。私をものにしたいなら、もっとズビビとくる相談をよこしてみなさいよ。男なら、それぐらいできなくて、どうするの。そんなんじゃ、ファンコは乾いたままよ。全然乾いたままなんだからね。東京市クラブでは皆様のご相談をお待ちしております。ところでよくある相談が来るんだけど、数字の4にねという書き込みがあるのね。あれってどういう意味かしら。